九州アスリート食品プレゼンツ。もう終わりだよ。それで終わり。もう撮ってる？撮れるよ。ねえ、ウケる。
お送りしております。本来であれば最後にお見せする予定でしたグランドフィナーレからお届けいたしました。まだある。現在強い雨が降ってまいりました。皆様落ち着いて行動してください。